劉兵、アメリカでの暮らしはどうでしたか？楽しかったならば何よりです。私たちガルシア家はアメリカの言語や文化を知ってもらうために毎年日本からの留学生をホームステイという形で受け入れてきました。劉兵にとって1年私はアメリカのお母さんにならなければならない、そういう思いで接してきました。楽しんでくれたならば私は幸せです。劉兵は今までガルシア家に来たどの留学生とも違っていました。というのもアメリカに来てからの1年間劉兵は一度も英語を使わなかったからです。いねえよ。いねえ、そんなやつ。いねえよ。劉兵、何しに来た？留学先でも日本語ぶち抜くやついねえよ。劉兵、びっくりした。一番最初に会った時、Nice to meet you って言ったら、劉兵がどうも、びっくりした。びっくりした。ダメだよあれは。初日の夜、劉兵が寝る時に、劉兵ごめんって言ったら、おやすみなさい。おかしいだろ。おかしいよ。劉兵、それからというものを毎日毎日、Good morning、 おはよう、 Good night、 おやすみ、 How are youぼちぼちかな。Can I help you? 靴下なくなったわ。気が狂うわ。気が狂う。なぜそんな堅くなだ。なぜそんな堅くなだった。そんなもう鋼鉄のような意志で日本をぶち抜く鋼鉄のような留学生だった。恐ろしかった。でも介入できなかった。鋼鉄だから、カチカチだから、介入できなかった。毎年いるはいる、そのアメリカに馴染めない留学生はいる。そういう時は私は助けてあげた、アメリカのお母さんだから。でも劉兵はアメリカ、エンジョイしてた。メジャーリーグベースボールの試合見に行ったり、フットボールのクラブに入ったり、ダンスパーティーに行ったり、ガールフレンドも作ってた。日本語ぶち抜いてアメリカの青春するやついねえよ。変だよお前、めちゃくちゃ変だ。お前みたいなやつがどこに行っても成功するんだろうな。でも私は劉兵のことすごく好き、大好き、感謝してる。だって劉兵が日本をぶち抜くから私喋れるようになった。ぶち抜いてくれたおかげで、漁夫の利。これは漁夫の利。ありがとう劉兵。劉兵が作ってくれた手編みのセーター、大切にする、宝物。ただいいご質問がある。劉兵が作ってくれたセーター、胸のところにひらがなでありがとうって書いてあったけれども、あれはちゃんと、一周しておしゃれまでいってる。いけてる。回転してる。私鋼鉄じゃないから着るとき不安。どこまで行っていいやつ。買い物 OK。 どこまで行っていいやつ。部屋着オンリー。どこまで行っていいやつか教えてほしい。最後に知りたい。そうだね、劉兵はどこへでも行けるね。鋼鉄の意志を持っているから。